まあ、ベースボールベアのコピーバーがなんか最近ちょっと多くなってるけど、まあ、堀木康平は空気を変えたらしく、まあ、ちょこちょこ違う曲もやっていこうかなって感じです。じゃあ最後2番目の曲、君愛を聴いてください。
2組目終わりまして、すごいカンペがいっぱい歌詞が覚えられなくてですね、ほんまに2回とも申し訳ないって感じなんですけど、覚えづらい、いい歌詞です。じゃあ3曲目はこの前のオーディションの時に、なんかいい感じだった新宝島をやりたいと思ってます。ちょっと待ってください。じゃあ聴いてください、新宝島。Thank you.
ありがとうございます。